83歳の若宮道明さん。人参などを栽培する農家です。これは割れてる。ここは西予市白川町。山の中腹には棚田が広がる農業の盛んな地域です。こんな細いの。春に種をまいた人参の収穫はもう終盤。年間2トンを収穫する若宮さんですが、およそ 10% が生育不良などで規格外となってしまうそうです。捨てたんですよ、畑に全部。もったいないですね。もう近くに配るとみんな作っとるでしょ。だからあんまりそう持っていてもいかんので。食べられるのに捨ててしまっている食品ロスは、日本では年間で612万トンに上ると推計されています。しかし出荷前に捨てられる規格外野菜はここに含まれず、隠れ食品ロスと呼ばれているんです。これまでは捨てていた規格外の野菜を若宮さんはあるところに持ち込んでいます。はい、ありがとうございます。愛媛いきいきファーマーズ。こちらでは契約農家の規格外野菜を、いわゆる永久品の半額ほどで買い取っています。今日は6キロになります。6キロです。6キロ、はい、はい、ありがとうございます。買い取った野菜は薄くスライス。通常は機械を使いますが、時折手作業で行って完熟度などを確かめます。その理由は次の工程にあります。だいたい低温で60度から70度で16時間か17時間。低温でじっくり乾燥させ水分を飛ばすんです。トマトの場合、乾燥後の重量は4割ほどに減り、1年以上の長期保存も可能となります。こちらほうれん草になりますね。これでだいたい10キロ分ぐらいのほうれん草ですね。10キロが。そうですね、もう凝縮してますね。へー、はい、栄養価とかも落ちないんで、そのままそういった状態で保存できますよということで。乾燥させた野菜を細かく砕けばきめ細やかなパウダーになりますが、これこそが規格外野菜活用の鍵なんです。企業秘密のため詳しくは明かせませんが、特別な方法で厳選した塩と調合したのがこちらの商品です。驚きなのが、このちっちゃい粒が塩にちゃんとパウダーがしっかりこうまとわりついている、塩そのものをコーティングしているような色づきで本当に綺麗です。代わってこちらは人参の塩です。そうですね、はい、しっかり人参の味がします。舌の上に乗せた瞬間に人参の甘い香りがしますね。いや、正直私ここまでお野菜の味がしっかりするって驚きました、はい、そうですね、色がついてるだけじゃなくて野菜本来のこの味がしっかり残ってるよっていうのを。規格外の野菜を丸ごと使い、素材本来の味と色を楽しめる塩。食品ロス解消にもつながり、関連する SDGs の目標は12番の作る責任、使う責任です。ところで元谷寺さんが規格外野菜の加工を始めたのにはあるきっかけがありました。うちの施設もだいたいここあたりまでは水の方来てましたんで。2018年7月の西日本豪雨です。畑の方から野菜なんかが流れちゃったり、市場に出せることがなくなったり、そういったものをどうしようかという農家さんの相談とかをいただいたときに、そういえば日持ちするような保存になるようなものを作れないかなということが、きっかけでしたね。
災害後、畑の場所を移した人も多くいるそうで、元矢治さんは規格外野菜に新たな価値を生むことで地元の農業を支えたいと考えたといいます。よし。買い取りの仕組みは農家にとっても心強いようです。すごく助かるな。経費なんかもそれで十分取れるし、うまくできた時とできん時あるでしょ。うまくできない時でも捨てずにやっぱ金になることは、また来年も頑張ろうかなという感じになります。食品ロス解消へと生まれた野菜のお塩には、持続可能な農業を目指す地域への思いが込められています。